滝田先生と水木がうちではもう書きたくないって言ってんのよ。水木さんの奥さんですか？はい、墓場の女房です。グワシグワシ、もうこんなんで明日から弁当は芋よ。え、何この展開。どこへ向かうんでしょうね。お邪魔、グバイ。どっか行っとけ、スタンピン曲がってる。お引き取りください。警察呼んだ。こけ使ってねえよ。おお、あれやべ、これは売れっ子漫画家の斉藤飛行先生じゃないですか。売れてるよ、この私がお待ちしております。子供を水難事故から守りましょう。